走行不能やタイヤのパンクの危険性が指摘され、ダイハツ工業が19万台超の大規模リコールに踏み切りました。ムーブ、キャンバス、ハイゼット、サンバーなど、2016年から2018年に製造された6車種に重形式が対象となります。問題の原因は、フロントサスペンションのバネ部品に使用された塗料の密着性が不十分で、砂や小石による傷から錆が進行しやすい状態になっていたことです。この不具合により、バネ部品が折れてタイヤと接触し、パンクを引き起こす可能性があることが判明しました。いい音がする、乗り心地が不安定といった利用者からの複数の報告をきっかけに、これまでに608件の不具合が確認されています。幸いにも事故の報告はなく、ダイハツは対象車両のバネ部品を防錆性の高い新品に無償で交換する対応を行います。